はい、キャンプサイト到着しました。これから設営です。で、見てください。これ、こんな感じで積載しました。せっかくなので道具広げてみたいと思います。はい、こんな感じで広げてみました。簡単に紹介すると、シュラフ、マット、テントですね。で、ここら辺がガスバーナー、ガス類。で、テーブル、ランタン、調理器具、コッヘル、椅子とテーブルですね。で、あと食材。それからあと着替えが入ってます。自転車なのであんまり物をいっぱい持っていけないので、最低限の装備になりますね。皆さんも自転車キャンプやってみてね。